演舞開演。どうも、本日は福光屋のメーカーの麹甘酒を飲んでみたいと思います。甘酒は丸米さんのやつを飲んだ以来ですから、なんだか楽しみですね。でもこのまま飲んじゃうと見えませんし、間違いなく。なのでちょっとこちらに移し替えますね。おお、いい香りです。この中にこれぐらい入ってるんですね。これは確か380だったので、このコップが380なので、多分200ミリぐらいは入っているのかな。ではこれは乾杯、飲んでみます。粒々入っているので、ちょっとお米の食感も味わうことができましたし、まろやかで程よい甘さがあって、とっても飲みやすい甘酒でした。自分はお酒は飲めないのですが、本当に甘酒は唯一飲めるお酒と言えるんですね。本当に購入した商品で助かります。なのでこちらの点数とさせていただきました。まだこちらにアレンジ方法も書かれていますので、他の方法もやってみたいと思います。ではホタル舞うルーブル美術館やイカなのに、イカなのにって何なんでしょうね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。演舞閉演。パソコンおよびスマートフォンのアプリの方はクリックをお願いします。